Thank you.
ライデーをご覧の皆様、こんにちは、高橋ひかるです。そうですね、この昨年登場した時の写真を改めて先日見て、ちょっと、現場でもこの時よりもすごく大人になったねっていう風にも言っていただいたんですけど、自分自身でもすごく、なんかその当時が結構ドラマとかでバタバタしていて、自分の中ですごくちょうど成長できるような大きなタイミングだったのもあるのかなって思うんですけど、今日撮影してみて、すごくいい意味で変わったのかなって思うので、少し大人になった高橋ひかるを皆さんにぜひ見ていただきたいです。全体的にその露出感、その肌の見える感じがすごく可愛くて、背中のこの開き具合だったりとかも、ちょっと今この服も開いてるんですけど、背中がクロスになっててちょっと見えちゃうよっていうとか、あの足元にもスリットが入っているワンピースとか、この今着てる服も結構あのショートパンツで足が見えるものもあったりして、全体的にすごくヘルシーで、でもちょっとなんか色っぽさもある、そんな全体的に衣装がなってるので、ぜひちょっと鍛えてきたのでそこら辺もぜひ見てもらえたらなと思います。すごくむくみやすいので、最近サウナに通うようにしたりだとか、本当に汗を全くかかない体質なので、その汗をかけるようにサウナに行ってるんですけど、本当に一滴も汗かかなくてちょっと心配になりますね。でも最近少しずつだんだんとほんのり汗をかくようになってたので、いい兆候だと思います。そしてちょっと軽く筋トレしたりは、お家で自重なんですけどやってます。そうですね、今年の秋には舞台もあったりだとか、その配信と、実際にお越しいただく観客先もあるんですけど、すごくなんか新しい試みを、昨年も公開したあの夜で会えたらという舞台なんですけど、実際に会場にお越しいただく方も、配信でご覧になる方も、皆さんとお会いできるのを楽しみにしています。そして土曜ナイトドラマのハレーションラブという作品、土曜夜11時半からテレビ朝日で放映されますので、そちらもぜひ、ちょっと今回今まで意外と演じてこなかったような役どころで、大学生の女の子なんですけど、どんな話になるかぜひ楽しみにしててください。